今回はペット G を1800円ぐらいで買ったので印刷してみる動画です。よろしくどうぞ。ペット G っていうのは人性が高くてよく PLA と ABS のいいところ取りとか言われているフィラメントですね。まあそれを完全に真に受けるのもよろしくないので、今回はどういったフィラメントなのかを印刷風景を映しながら軽く解説していきます。また X5SA という棒電チューブ式でエクストルーダーからノズルの距離がクソ長い 3D プリンターで無事印刷できるのか、そこら辺も試していきます。さて、では早速ではありますが X5SA で印刷していきましょう。まずはいつもの設定に温度を変えただけのもので試してみます。モデルはスインギバースにあった糸引きやオーバーハング、その他諸々の精度が確認できる 3D モデルです。はい、アフロでした。生味フィラメントの色が黒いだけにめちゃくちゃアフロっぽく見えますね。確認するにフィラメントの押し出しが弱くヘッドだけが空回りして印刷がうまくいかなかったようですね。逆にここまで浮いたりしているのに印刷が一応最後まで終わっているのは面白いなと感じますが、それはさておき、この押し出しの弱さはノズルの温度が足りなかったということと引き戻し量が多すぎたことが原因だと思います。というわけで、とりあえずノズルの温度を上げただけのモデルを作ってみましょう。さっき印刷したモデルは印刷完了までに12時間ほどかかってしまったので、いつもの船量産体制に入ります。この印刷では引き戻し距離をそのままに温度のみを230度にしてみました。温度を上げると基本糸引きはひどくなる傾向にありますが、とりあえず試してみたっていう感じですね。糸引きはしっかりとある感じですね。指で押してみても結構張りがあります。で、こっちは温度は220度、引き戻し距離を 7mm にしてみたモデルです。糸引きはマシといえばマシなんですが、なんかダマみたいになってるのがわかります。で、これが最終的な結果なんですが、引き戻し速度を120、距離を 6mm にしたものです。もっと正直な話をするならあまり大差はなかったですね。強いて言うなら船の2番目と3番目が多少マシだったかなというレベルのものです。多分ですがこれ以上糸引きを抑えるのは難しそうですね。先ほども一応言いましたが X5SA は棒電式と言われるエクストルーダーとノズルが離れている 3D プリンターなので、糸引きには結構弱いんですが、今回はそれがもろに出たって感じでしょうか。ペット G は実際糸引きはひどいって言われてますからね。で、今回は1週間という短い期間だったので一旦この辺で終わりますが、もし糸引きがこれでゼロになったよみたいな設定があったら教えてください。パクります。3D プリンターはこんな船ばかり作るために買ったわけじゃないので、次回はこの 3D プリンターで作った船以外のモデルを紹介するという感じの動画にしようと思います。それでは次回もお楽しみに。